京セラドーム大阪からお伝えしてまいります。パシフィックリーグ公式戦、オリックスバファローズ対北海道日本ハムファイターズの1回戦です。解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。小宮山さん、今日は両チームともエースということで1点を争うような投手戦を期待したいですね。そうですね、お互いエースですからなかなか点が入らないような展開になるでしょうか。まあ、つまらないミスをしないことですね。ファンとしても非常に大谷に言ったら、ああ大谷めった打ちされそうじゃん。やれやれ、大谷何やってんだよ、張っても取られて。まあ小宮山さん、ここはしっかり抑えたいですよね。ここは落ち着いて投げてもらいたいですね。そうですね。さあ改めて集中していきたい場面です。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。これで5試合連続安打、ワンアウトランナー一塁となりました。今の投球、小宮山さんいかがですか。まあそうですね、甘く入りましたからね。バファローズ、ここでピッチャーが変わります。一塁に勝ち越しのランナーを置いた場面でマウンドに上がったのは中山。さあマウンドに上がったのは中山、今シーズン3試合目の登板です。昨日に続いてマウンドに上がります。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。さあ3球目は何か。ランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗。ここは二塁への進塁を許しません。まあ本当いい形してますよね。最低級のアンダーレムなんですけど、今ネタの阪神の初のタイプだったんで主軸なんですね。今最低級の値千金の一発を放ちました。この回2点リードに変わります。ご覧ください、この場面で期待通りのバッティングを見せてくれました。同点です。大事な場面でこれ以上にない結果を出しましたよね。ここでついに9回を迎えましたね。まあとうとうね最終回来てしまいましたけれども、とにかく、もうちょっと頑張ってほしいですよ。9回も乱打戦が続くんでしょうか。打ちました、弾き返した打球はセンターへ。試合を制したのはオリックスバファローズです。なんとか逃げ切りました。小宮山さん、しましたが、ややピッチャーに課題が残るような試合になってしまいましたね。そうですね、大丈夫で勝ったということからが評価できるのかなということですかね。大谷何やってんだよ。ですからピッチャー陣はぜひ修正してほしいと思いますね。勝ったオリックスバファローズ、接戦をものにしました。一方のファイターズですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはオリックスバファローズが見事勝利を収めています。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。
この辺りでクォーサルドーム大阪から失礼いたします。